闘魂注入。試合中クロップにビンタされる遠藤航さんがこちら。リバプールはブレントフォード 4-1 で破り、快勝を収めた。この試合の中で、遠藤とクロップ監督のとある一幕が注目を集めている。試合中、クロップ監督が遠藤に軽くビンタをして、闘魂を注入するシーンが目撃された。この行為はすぐに話題となり SNS 上では多くのファンが反応した。クロップはビンタした後にすぐに選手を抱きしめ、再び試合へと送り出した。遠藤クロップにビンタされてる。遠藤クロップにビンタされた。ビンタされてて笑っちゃった。クロップ気合の注入。遠藤フル残業からのクロップ気合のビンタ笑った。気合注入な遠藤。遠藤いいな俺もクロップにビンタされたい。クロップ遠藤以外に他の選手にもビンタしてるの笑った。そういえばクロップは香川にもビンタしたり胸ぐら掴んでたな今の遠藤ビンタも愛の向きかな。海外だとよくあるコミュニケーションなのかしらわら。ビンタした後すぐ抱きしめるのもクロップらしい。なるほど、これがアメとムチってやつですね。暴力からの抱きしめって、やり口が DV 彼氏のそれで草。何のビンタなのか。結局何のビンタだったんだわら。集中しろってことでいいのかな。マジでクロップって唯一無二やわ。ビンタにすら愛を感じてしまうもんね。遠藤も全然驚いてないのウケる。イエローとビンタが遠藤の覚醒条件なのかな。ホットな話題から現地の声まで、他とは違った視点で情報発信中です。ぜひチェックしてね。